皆様方に失礼をさせていただきます。私たちがここニュージーランドに答えていただくにあたりまして、たくさんのグランドファンティングをしていただきまして、たくさんの方ですけれども、お名前を少し読まさせていただきたいと思います。尾崎圭一様、株式会社コアテック様、株式会社スペース大隅様、医療法人高杉会高杉子どもクリニック高杉久志様、秋山幸子様、チョイ様、柳沢康弘様、江草弥一様、高橋鉄工工業様、東和道路工業株式会社様、赤木典子様、長谷川千塚様、野田光一様、池上良太郎様、秋山道弘様、茅原健二様、石原和志様、太田義子様、瀬野達郎様、松岡浩二様、川野昭弘様、内野健二様、杉江真一様、有限会社倉田工業様、株式会社瀬戸内松屋電機様、新興工業様、株式会社風健様、薬師寺慈恵病院様、田中剛様、株式会社コアテック様、株式会社光栄堂様、株式会社樺屋食品工業様、材料科学計算研究所様の方はスポンサーになっていただいております。以上をもちまして花の御礼とさせていただきます。ありがとうございました。Thank you。皆様、私たちの備中神楽カバハカ交流プロジェクトにご支援のほどよろしくお願い申し上げます。ごきげんいでニュージーランド。ふーちゃんもお疲れ様です。お疲れ様。あるよ。
Uru te reko he pō, he ao kāwatea ati hei maurua. E tikana kia tuku i ngā mihi kia rangi nui, e tui honei, kia paputu ānuku, e taputu ake nei. Nā tā rāua noho teihitanga, ka puta mai ai ko te whai au, ko te ao māma. Nei au e whakamāno atu nei kia koutou, o reira, nau mai, hara mai, tauti pai. Manu tiria, manu tiria, manu e rohia ki te pō te raka katau, re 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 katau mai te ruhi e tau e koia, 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 ko tarariki ki mai, i maui e hara i te whitu me te waru e tau e koia, koia. Lorena, nau mai, hara mai, tauti mai. Kia ora. としたらもう一番いるの映画そんなはずないよみたいなあんなに確認して入れたのにと思って Tākiri tia rāta hiri tapu, kiru kai te kura kaupapa Māori o te whānau tahi. Mai ea, mai ea, mai ea te tipua.
ナイスタイム。ナイスタイム。Thank you for the nice time. ごめんね。これできんのかできんのかこれやったら痛いこれいいですね。So once again, kita tahu dengan kopi ni. Mihian nak koya no, kia pai wā hiau. Ki mihi ki tō tātou pāpa, ki tō tātou raua. 今からもうクラークが言ったことをお伝えします。本先生の50周年おめでとうございますということで報告させていただきます。Toro pai pai. Toro pai pai. Hui. Hui. Opo tahi. Opo tahi. Hui. Where's the baby? I want to scare the baby. よく来る。始めたら。 Okay, let's take. はい。 Nice. What's our pose? Good. Thank you. And just as a small token of our appreciation, we just have some what we call pakutanga, some small gifts. So we just have some
これパチこれフェロクヘカイトヘカイトヘカイトエブこれのティアマといてはおまきワイホラカニファワイホラモアナゴファファイトヌマといては美味しいな。テイクアピクチャーしてくれる。全部見られてる写真。お前、うちの恥ずかしい。全部ちょうだい。全部見てたよ。これね。ラインも全部。ちょっとちゃんとライン。勝手に。ああ、でも、このトゥーマタウェンガという戦いの神様なんですが、人間の神様という。オッケー、スタート。A long, long time ago, this land was made by Izanagi and Izanagi. When Izanagi washed his left eye, the kami of the sun, Amaterasu, appeared. When he washed his left to the world, and the mountain and river were able to shine with light again. And our next obstacle is a 45-degree angle here. We got a story. 福ちゃん覚悟して。Right on top of the mountain. How are you doing? Mountain, Everybody all good? Here we go. Yeah. 渡航してみて学びたい目標をどのように達成できたと思いますか？自分から積極的に話しかけれて、現地の人と交流を深めることができました。渡航する前は海外の人は怖い人だと思って愛想がないなと思ってたけど、いざ行ってみると現地に行ったら愛想が備わっていいなと思いました。カパハカはどのように次の世代に継承しているかを学びたかって、それをカパハカの人に聞いたら、神楽と同じでテキストなどはなく、人伝いで伝えていることが分かりました。ニュージーランドでは水が貴重だったり、水が美味しかったりする中を知りたかって、で水は日本と同じぐらい貴重で、水道水が飲めるぐらい水が美味しかったです。で、その時に分かったことで、ペットボトルとかがよくリサイクルに回されていることが分かりました。ニュージーランドの人に日本の伝統文化
を見てもらえたことです。じゃあ、ニュージーランドで知りたかったこと、渡航前に知りたかったことがどんな風に分かりましたか？コミュニケーションが取りやすかったです。ハカの動き一つ一つの意味を理解しながら、神楽との違いを考えてみたところ、やはり違うところもあるし、共通点もあったのでびっくりしました。はい、ニュージーランドで学びたかったこととして、子供のへの伝承方法の、難しい点っていうのを学ばせていただきたかったです。私たちもこれからの今後の課題ということで学びたかったのですが、カパハカを見せていただいて、小さい子から大きな子まで一つになってしているというところで自然と伝わっていくのかなというふうに思いました。それから、どんな場所でも、道具が何もなくてもそのカパハカが始まってキュッと人を寄せる力というのも感じさせていただきました。神楽は、舞台があって衣装があって準備をしたところですが、そういうのがなくても人を引きつける力をすごく感じさせていただきました。ニュージーランドで何が知りたかったかということですが、事前に調べると幸福度が高い国であるというのを聞いていて、実際どんな国かなというふうに見せていただいたんですが、皆さんとても優しいというふうに感じました。それから男性がしっかり動くというのを教えていただいて、お食事を取りに行くのも女性を先に優先的にさせていただいてとても気分が良かったです。日本に帰っても少し家事を力を抜いてやってもいいのかなと思いました。以上です。はい、最初に藤川さんからお話をいただいたときに似てる部分が多いというのを聞いて、どういったところだろうなというところに興味を持って参加させていただいたんですけども、なんていうんですかね、日本の言葉では伝えにくいAに始まり Aに終わるとか、相手を特徴してコミュニケーションするとか、ご先祖様から伝わってるようなそういう確かに説明しにくい風習の部分がついた時から感覚的に分かってくださってるなっていう感じで、海外に旅行に来た時に感じるすごい別のところに来たっていうような感じよりもすごいホッとするような感覚で皆さんと交流ができて、あちらのカパハカの文化と神楽の文化を共有できたなというところを強く思いました。こちらの若者の人たちが特にマオリだったりカパハカだったりそういうご先祖とか個人の年齢の上の方からのそういう伝統的なものをどういうふうに捉えているのかっていうところにもそこのすり合わせが結構難しいなと感じてるんですけども、こちらの若者大学に行かせていただいて学生さんたちもちょっと歓迎を式だったりとか見させていただいたんですけども、皆さん誇りを持って楽しんでこうやって見せてくれたりとか、何かこれがないとできないとか、そういう形で身一つあればいろいろ楽しんで交流をしたりとか、そういうところを引き継いで、私たちに広めていくっていうパワーがあるなというのを感じました。学校で学ぶ子どもたちのカパハカと、それからマオリの人のカパハカの違いをちょっと知りたかったと思っていました。で、今回学校も見させていただき、それからマオリのプラも見させていただきましたが、やっぱり学校のものは、マオリの人が
最初に主導になってメインでやっている中でやっぱり練習をしているんだなっていうのはよくわかるんですが、マオリの人たちというのは私が感じたのはきっと魂がずっとみんなこうしていると思うので、ずっと幼い頃から家の中でも伝わっているので、それがこう身について染みついているっていうのをすごく違いを感じました。人の心を震わせる、魂を震わせるというのはそこがすごく大きな違いがあったなと思います。何を知りたかったかっていうのは、日本の小学校はどういうふうに子どもたちを統制しているかというのを見てきていたので、マオリでは学校の先生がどういうふうに子どもたちに指導しているのかなっていうのも見たかったです。で、みんなを集めて静かにしないといけないという時、先生がすごく大きな声で静かにしなさいとか言うのではなく、シーっていう音だけで周りからみんなを静かにしていくっていうのはすごく新しい発見で、静かに収まっていくっていうのはいいなと思いました。すごくいい経験のできた旅だったと思います。ニュージーランド渡航の話が出て半年以上前から決まったわけですけど、それまでに、藤川先生、そしていろんな方にお世話になって実際行けるのかなと思ったんですけども、本当にもう行けるようになりまして、本当にお世話になり、皆さんに本当感謝です。ありがとうございます。そして何の思いで行くのか、もちろん神楽をしに行くんですけれども、子どもたちと一緒に子どもたちがどんな芸をするか、そして向こうの人たちにどんな感激を与えるか、神楽を見てどんな感情を与えてて、そんなことが気になっていたんですけれども、結構向こうの方が見ていただいて本当に感動していただいて、それが一番嬉しかったです。一番最初に神楽を回していただいたのが、蔵の学校で回していただいたあれが一番印象的に残っています。もうあんな子供たちが素晴らしい私たちの演技を見ていただき、そして素晴らしい、パワハカの文化を見せていただき、本当に僕も本当に感動しました。そして学校でも回させていただき、そうですね、領事館にも行かせていただき、領事の羽田さんとも会わせていただき、本当に感動でした。そのことをメールで日本の皆さんに送ったんですけれども、領事さんと会ったのということで本当皆さん感激していただきました。私も本当にそんなことまでできるのかなと思っていたんですけども、本当に実際に藤川先生のおかげでそういうことが実現できて本当に嬉しかったです。そしてニュージーランドの人たち、ギャリックをはじめヒルの人、そして皆さん方、本当に多くの人に支えられて、大変なお仕事だということを、私の人生の思い出の残り1ページになるのではなかろうかと思います。本当にありがとうございました。